同じような日々、見慣れた風景、ありふれたこの日常には祈りが静かに満ちている。当たり前のように歩くこの道もそうであってほしいと願われてきた。祈りの足跡かもしれない。どうかこの日々が末永く続きますように。この当たり前に感謝の祈りを込めて。